誰かの役に立たないと生きる価値なんてない。実力がないと生きている意味なんてない。そう考えてしまうこともあるよね。でも私は思う。生きているだけで誰かを照らすことができるって。私の大切な人たちは成功していなくてもただ生きているだけで私に力をくれる。また会いたいな、また話したいな、また遊びたいな。そう思えるのはその人が成果を出しているからじゃない。価値を証明しているからでもない。その人がその人であるから。